はい、皆様おはようございます。サンフランシスコ太郎でございます。はい、最近子供さんたちの街づくりのイベントに動画撮影という形で参加させていただきまして、子供さんたちが自分で、やりたいお店とか街の仕組みとかを考えて運営していくっていうようなイベントだったんですけど、なんかやっぱり子供さんたちの想像力ってすごいなっていうのと、これから先の時代ってやっぱりなんていうんですかね、経営者に雇ってもらって、労働者として働いていくっていうか、なんかなんていうんですかね、自分の労働力を提供して、それで生きていくというよりは、みんなが、経営者ではないんですけど、自分のやりたいこととか作りたい世界とか理想を掲げて、それのために生きていく。みんなが自分の物語では自分が主人公ですから、とりあえず自分のその主人公のゲームを全クリして人を幸せにしていくみたいな、世界観が、これから行われていくと思うんですけど、それをすごく感じれるようなイベントで、それに動画撮影という形で参加できてすごい幸せだったなと思って、ぜひともね、その、イベント素敵なので、概要欄に貼っておくんで見ていただけたらなと思います。本当ね、これからの未来って明るいなって思うし、これから、世界中の人たちが、どんどんみんな幸せに、まず最低限幸せが当たり前 でそれから自分のやりたいこともやっていけるみたいな未来が、そう遠くない先で実現すればいいなと思って、その、世界を実現するための、自分の命もそういうことのために使っていきたいなっていうふうに感じれる、すごい素敵なイベントに参加できて本当に幸せでした。ということでですね、本日の動画は以上とさせていただきます。概要欄から、街づくりのイベントの動画見ていただけると幸いです。そしてね、その感想などもこちらの動画とか、その動画とかにコメントをつけてもらえるとありがたいです。それでは皆さん、またお会いいたしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。